ペコ茶はですね、足利市にあります中華料理屋さん、オーランさん、ローランさんにやってきました。新店舗のお店です。それでは行ってみよう。あなたと今溢れる恋心に色をつけて大切に胸にしまう私たちの恋。ハロペコ、今日はですね、栃木県足利市大前町にあるローランさんにやってきました。こちらのお店は新店舗です。それでは行ってみましょう。階段を上がって2階が店舗になります。それではお邪魔します。店内はテーブル席、カウンター席あります。かなりおしゃれです。それ以外には小上がり席がありますね。それではメニューを見ていきましょう。メニューが本みたくなってます。すごくおしゃれなメニューです。まずは前菜から、唐揚げ、蜂の巣、よだれ鶏、いいですね。キムチやバンバンジー、ジャンボイカフライ、手羽の唐揚げ、メンマ、枝豆、キムチやっこ、牛肉冷菜、肉団子、エビチリ、麻婆豆腐、お肉のオイスター炒め、鉄板麻婆、レバニラ、黒酢の酢豚、豚キムチ、チンジャオロース、ブロッコリー、エビ、八宝菜、野菜炒め、アスパラ、海鮮炒め、この辺は全部一品料理です。酢豚、ハンマリ、こちらがチャーハン、キムチチャーハン、焼きチャーハン。麺類は担々麺、サンラータンメン、五目ラーメン、フカヒレあんかけラーメンや餃子があります。鍋もありますね。注文なんですけども、こんなような紙が渡されます。注文したいものにチェックを入れて注文してみてください。まずはこちら、麻婆豆腐1050円です。音をお楽しみください。グツグツで出てくるの、いいですね。ホアジャンの香りがかなりしています。これは熱々ですよ。それでは麻婆豆腐はどうかな。あっちあっち、うん、ホアジャンの香りがすごくて本格麻婆豆腐ですね。ひき肉なんですけども粗めになってまして、あんの感じは強め、辛さはそこそこありますので、辛いの得意な方は食べてみてください。麻婆豆腐が最後の最後まで熱くて美味しかったです。気まぐれガールはこちら、担々麺1150円です。中華料理屋さんといって、麺といったらやっぱり担々麺、美味しいですよね。色合いも綺麗です。空心菜が大きいの入ってますね。スープはオレンジと黄色の綺麗な色のスープです。担々麺はどうかな。ごまの香りが強い、美味しい。濃厚担々麺ですね。これは一つ一つが丁寧な料理です。麺は黄色が強めのちょい細麺、麺もうまいんですよ。小麦の香りがすごく高くて、これは美味しいですね。担々麺の辛さも割と強めです。お子様とかはちょっと辛いかもしれません。担々麺といえばこのひき肉、ごまが乗ってます。このひき肉も味がしっかりついててめちゃくちゃ美味しい。私はこちら、八宝菜1250円です。八宝菜は定食屋さんではあまり食べないんですけども、中華料理屋さんの八宝菜私大好きなんですよね。しかもエビがでかい。中華料理屋はこうやって並べられるのいいですよね。ご飯持ってきてということで来ました。ご飯大盛り200円です。どれから食べよっかな。
八宝菜からいきますか。具材はかなり入ってます。野菜から海鮮系とふんだんです。いろんなものが入ってるので口の中がとても楽しいです。味付けは醤油系なのかな。ほんのり甘みを感じますが、ご飯のおかずにはたまらない中華料理っていう感じですね。これは美味しい。次はこのエビチリを食べてみたいと思います。エビチリ1250円です。エビの他にはホタテとアスパラ、エリンギが入ってますね。エビチリの中にホタテですよ。豪華じゃないか。エビはもちろん大きいエビです。ローランさんなんですけども、かなり本格中華料理で店舗内も広いので、イベントやデートなどでも使えるんじゃないでしょうか。エビチリはほんのりある酸味にでっかいエビのプリプリ感、これがたまりません。やはりあんはかなり強くなってますので、野菜などにもしっかりあんが絡んでいます。エビチリの中にホタテだよ。甘くて美味しい。これはぜひ食べていただきたいですね。エビ好きの人は必見ですよ。これはうまいわ。相方はこちら、チャーハン850円です。スープがついてきまして、チャーハンですね。色はしっかりとしたチャーハンですね。具材には卵、ネギ、ほぐしたチャーシューなどが入っています。このチャーハンなんですけども、油の味が美味しくて香ばしいんですよね。本格的な調味料が私はすごい好きなんで、これもいいですね。チャーハンはどちらかというとパラパラ系のチャーハンですね。うまーい。ランチはこんな感じ。 MO チャンネル貼ってあった。すべてごちそうさまでした。私、栃木県群馬県で飲食店の紹介をしている MO チャンネルです。本日のローランさん、本格中華がいただけ、エビが大きいのはかなりポイント高いです。イベントやデートでぜひ裁縫確定。本日はごちそうさまでした。